春の小川は文部省唱歌で現在小学校3年生の音楽の共通教材になっています。ということは全国の小学校の音楽の教科書に載っています。幼稚園保育所でも季節の歌としてよく歌われていますから、小さいお子さんからお年寄りまでみんなで歌える曲です。ひらがなで書くことで小さいお子さんも一緒に歌えますね。それから文部省唱歌とは少し歌詞も変わっているところがあります。こんな風に前に歌詞カードを持ってくることでみんなと目線を合わせながら一緒に歌うことができます。それでは歌ってみましょう。春の小川でした。